それが久しぶりのくしゃみ動画でございます。で、くしゃみする時のお腹を見せてほしいということなので、やっていきたいと思います。どう？全然自分ではわからんかったけど。こんな感じ？ちょっと反り腰で申し訳ない。